2022-23 ヨギボー B リーグ第3節、ジフユナイテッド市原千葉レディース対 AC 長野パルセールのレディースの一戦です。大竹亜美選手は長男を抱いての入場となりました。まずは36分です。鴨川のスローインから大竹が流して、そこを鴨川が自分で持ち運んでシュート。これが相手ディフェンダーの足に当たりますが、そのままゴールに吸い込まれていきました。千葉先制です。強烈なシュートがゴールに突き刺さりました。鴨川美穂2戦連続ゴールとなります。続いて45分、このこぼれ球を奥津がシュートを放っていきましたが、一ノ瀬の体を張ったブロックです。1対0千葉リードで迎えた後半戦です。60分、この位置から鴨川のシュート、キーパーしっかりセーブしました。67分、千葉のチャンスシーン、岸川から鴨川のロングシュート、これはクロスバーを叩きます。鴨川の自信を持ったシュートでした。86分です。千葉のシーン、一ノ瀬もこのロングシュート、サイドネットをかすめていきましたけれども、こちらも千葉に勢いを与えるシュートでした。ヨギボー B リーグ第3節、千葉対長野の試合は1対0千葉が勝利、 B リーグ初勝利となりました。